線が見えない。もうちょっと。はい、ストップ。いいですね。いただきます。うまい。チーズだぜ。熱っ。すごいな、燃料用ペレット燃えすぎだなこれ。あ、これ、燃料用が持ってんだ。ネコスナじゃないの？これは燃料用。そっち？分数ですか？はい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 。今度その辺に近くはもうちょっと。何ビール？富士山生。青い富士山。お疲れ様でした。お疲れ様。やってるんすか。この人
だってやられてしまった。ゆうちゃんもあそこだったの？いろんな種類があるんだ。あ、そうそうそう。どれがいい？何でもいい。食べた？バチャラ付き。まだ。甘そうだねこれね。あれ重い？できてる。いけない。なんだっけ？買ったんだよ。こう開けてもね、もうみんなもう食べちゃったから。あと2個しかないです。これ2個笹餅、笹子餅。笹子。いただきます。これ。ここってます。すんごいね。それ。割り割りです。